六道とは、仏教において、主情がその業の結果として輪廻転生をする6種の世界のことです。つまり、罪の重さで死後行く先が決まるということですね。それでは本日はデッセンのために六道についてお話しいたしましょう。六道には天上道、人間道、修羅道、畜生道、餓鬼道、地獄道があり、基本的にはこのうち天上道、人間道、修羅道を三全種、畜生道、餓鬼道、地獄道を悪行を重ねた人間が死後に赴く場所として三悪道と分類します。では、それぞれを詳しく説明していきましょう。天上道。天上道は天神が住まう世界とされております。天神は空を飛ぶことができ、享楽のうちに生涯を過ごしますが、死を迎えるときは5つの変化と苦しみが現れます。体が汚れて悪臭を放ち、脇の下から汗が出て、自分の居場所を好まなくなり、頭の上の髪飾りがしぼみ、楽しみが味わえなくなる。これを天人御遂と称します。人間も同じですよね。天上道は極楽浄土ではないので、迷いや悲しみは存在する上、悟りの世界には行けません。人間道。人間道はあなたたち人間が現在住まう世界です。生まれることに起因する苦しみである生苦、老いてゆくことに起因する苦しみである老苦、痛みや苦しみに悩まされる仏教問題である病苦、死ぬことへの恐怖である死苦などの四苦八苦に悩まされるとされております。修羅道。何度でも蘇って永遠に戦い続ける存在とされている阿修羅が住まう場所で、終始戦い争うために苦しみと怒りが絶えない世界です。畜生道。畜生道は鳥、獣、虫など畜生の世界です。種類は約34億種類で苦しみを受けて死ぬとされています。輪廻転生は罪を償うのが目的ですが、畜生道に生まれた者が互いに食い殺し合い、食うか食われるかの不安の中で毎日を過ごすわけです。餓鬼道。文字通り餓鬼の世界です。腹が膨れた姿の鬼になります。常に飢えと渇きに苦しみ、食物、また飲み物でさえも手に取ると火に変わってしまうので、決して満たされることがないとされています。地獄道。地獄道は罪を償わせるための世界です。地下の世界で、こちらは過去にお話ししているので今回は省きます。罪が重ければ重いほど地獄に近くなっていくわけですが、人間道が天上道に一番近いだなんて、なんか都合がいいようにも思えますよね。とにかく皆様はこの六道を行き来するにあたって苦しい思いをし続けなければならないのです。しかしながら仏教にはそんな時でも助けてくれる正義の味方がいます。それがお地蔵さん。前回も少し触れましたが、地蔵菩薩は手を合わせた者の身代わりとなって地獄の苦しみから救うだけではなく、死者が生まれ変わる6つの世界すべてをめぐって救済を行うと考えられています。天上道には日光地蔵、人間道には除外生地蔵、修羅道には時事地蔵、畜生道には法印地蔵、餓鬼道には宝珠地蔵、
地獄道には段田地蔵、6地蔵それぞれが6道を巡って救済してくれるのだとか。え救済といってもどんな方法で助けてくれるのかは私も存じ上げません。さてさて皆さん、いかがだったでしょうか。地獄に落ちたくないから悪いことをしない、天国に行きたいから善行を積む、生前の行いによって死後どうなるかというこの考えは、何かに恐れなければ人に優しくできない人にはもってこいかもしれませんね。皆様もこのような考えで自身を自制するのも良いかもしれません。まあ正直なところ、私としては死後の世界を信じていなくとも善行を積んで争いなくつつましく生きてほしいものですが。私ですか。私の宗教では自分の信じる道を行くという戒律があるので、時には鉄線に厳しくすることもございます。でもしょうがないじゃないですか。私のためなんですから。悲願のお話、ご清聴いただきありがとうございます。お気に召しましたらまた遊びに来てくださいね。それでは、さようなら。